In Japan, there are about 456 traditional colors. Here is a city filled with all those Japanese colors. My favorite city, my favorite colors.神秘的な様相が漂う武州ヶ池。豊かな水をたたえた池はまるで鏡のように鮮やかに色づいた山並みを映し出します。秋、季節の移ろいとともに木々たちはその美しさを競うように色とりどりに葉を染めていきます。名勝陽光館庭園。福井藩主松平家の別邸で、江戸中期を代表する名園として当時の姿を今に伝えています。季節によってさまざまな表情を見せる陽光館。秋には紅葉の名所として多くの人の目を楽しませています。 Wow, fall foliage in Fukui City is the best thing I can see and find around this time.アマチュアカメラマンの北野さんはこれまで福井のさまざまな風景を写真に収め、その魅力を発信してきました。そんな北野さんが連れてきてくれたのは一条谷朝倉史遺跡。その壮大な遺構からはかつて越前の国を治め栄華を極めた朝倉氏の華やかな様子を忍ぶことができます。朝倉の紅葉っていうのは他の場所と違うのはね、華やかな感じ、こう赤とか黄色がいっぱい枝についているのは朝倉が500年前に栄えた、そういう様子を表している。そして散った紅葉は、散ったもみじは滅びた、そういう状況を表している。ね、悲しい、物悲しい、儚い、そういうことを福井市の方もね感じると、あ、朝倉の紅葉というのはまた他にはない美しさがあるんだなということで、これは宝だということだと私は思いますね。風景に溶け込んだその彩りは儚く美しく散る。歴史をひも解き見上げてみれば、いつもと違った秋に出会えるかもしれません。